皆さんこんにちは、ジジビビ放送局のショウです。ビビです。本日はですね、42個持っているすべてのキャラクターと枝豆夫人戦ってみたいと思います。ショウくん頑張ってください。はい。さあ早速みかんが始まってますね。はい。見た目によらずこの子重かったんだよね。ちょっとね、もう戦ってるところは3倍速でどんどんキャラクター42個ありますのでね。はい。人参やっていきたいと思います。よくわかったね。うん。ナイスナイス。人参なんか飛びやすいんじゃない？長いから。なんかそれっぽかったね。この顔のドアップが可愛い。最後の。倒れた。リンゴ。これ全部普通。はい。もう重いし、歩くのも普通だし、ジャンプ力は普通だしで、はい、意外と選ぶ人多そう。可愛いから赤でハート3つも残したね。はい。さあクロワッサンです。クロワッサン、この頭の角は邪魔にならなかった？それが逆になんか爪みたいになって、あれこれ動きが止まる。うん、カウンターを忘れた。食パン、こうズサーって流れてっちゃうとちょっと起き上がりづらいってことですね。うん。これを食パンはおすすめ1だそうです。はい。やりづらい。ちょっとクリアしました。どんどんいきます。画面真っ白。じゃがいも。じゃがいも回転がちょっと止まりにくい。つまり滑っちゃうってことだね。細長いから、つまり思い描いたところで止まれないから難しい。そう。おお。なんかこの顔ヒカキンさんに似てる。似てないこれ。ちょっとこうこのところが髪に見える。わからん。泣き顔のマンゴーです。操作しづらいんだ。うん。どうしこれ見た目に反して意外と重い。うん、重いのね。これ重い。重いっていうのは歩きが遅いってこと？うん。それと歩きが遅いのジャンプ力が低い。うーん。あー、かわいい顔のせんべい。この和風の顔とっても好き。あ、操作しやすい。おすすめ3だそうです。うん、転がりづらい。うーん、つまりピタッと止まれるってことだね。そう。お、クリアしました。見て見て見て。ペパロニピザ。ペパロニピザ。ピザもおすすめ3つ。うん。なんだ、ピザと止まれる感じ。そう、邪魔にならない、ジャンプの時に。うん。おー、ハート3つ残してクリアと。ナイスです。出たー、メロン。これに関してはやばい。一番むずい。一番むずいんだ。止まりづらいしで、これ今回ね、トイレ編で登場したキャラクターだよね。だけど難しいと。こういうラッキーなね、プレイも大事だよね。さあ、青リンゴ、緑リンゴ、緑リンゴ、リンゴと同じ、赤リンゴと一緒、はい、うん、色が違うだけ。本当に。あの、あー、こういうバグチックなのちょっと困るね。でもハート1個でもすごい頑張って戦ってる。廊下の半、線の部分まで入ってきちゃうから。線ギリギリだと危ないんだね。そうそう。レモン結構持ってる人いたよね。うん。レモンちょっとね、普通の食べ物に足が速い。うん。逃げやすいって言ってたね。そう。さあ、余裕を持ってクリア。黄色い、黄色いよ。桜餅。音がすごい。ジュジュってね。可愛いからこれで戦おうと思った子もいるんじゃないのかな。多分。おすすめは1だそうです。転がりやすすぎる。止まれないってこと、ね。丸。てかだったらたこ焼きの方が転がりやすそうだけど。かくれんぼモードのキャラクターはなしで、今持っている冷蔵庫の中のキャラクターでやってます。はい。あ、ちなみにエイプリルフールの食べ物を含んでます。はい。これだんだん込めるとこまで来たね。可もなく、不可もなく、うん、普通ってことだね。
顔が映んない床に映って出た。はい、これ紐がこれね、すごいね、紐つけづらいですってことは長ネギとかもそうなのかな。多分だ、大根とかってさ、つけづらすぎてね、紐が短くなってめちゃくちゃなんかジャンプするの豆が。そう、おラッキー、紐に引っ張られてバンジージャンプみたいな感じ。そっか、温泉まんじゅう。あー、この子も可愛いか、こういう顔してる友達いない。あー、いる優しそうなね。で、これもおすすめさんなんだね。うん、転がりづらいし、ジャンプ力が意外高い。意外と重いんだ。うん、なんか中身意外とあるから。みかんと一緒で結構こう身軽なのかと思った。違うんだね、うん、中身いっぱいだから詰まってんだね。中身いっぱい、おいしい。これは転がれないから楽なんだよね。じゃあ長さは結構関係ない。お、大きさ、縦の大きさはちょっとあれだけど、長さに関しては別にいいんだ。うん、へえ。長かったら逆になんかストップできるからね、横に飛んだ時。バナナ、なんかバナナのこの突起の部分やりづらそう。うん、そこにたまに引っかかる。あー、それはやりづらいね。かわいい卵。これでやってる人も結構いたね。やっぱやりやすい、うん、あー、立ち上がりやすい。そうそう、飛びやすい。おー、さあ、テキパキテキパキ進んでます。これ夫人のね、バンバン動画だからね。バン、もうバンバン、もうずっとバンバンしか聞こえないから、ほんとお母さんとかびっくりしちゃうよね。何さっきからバンバン見てんのとか言われそう。かわいい。おもながな顔なんだね、おにぎりは。チキンナゲット。はい。トイレ編の新しいキャラクターの。そうそう。ナゲット。音で判断しましょう。すごいね、これ音でよく飛んだの分かったね。うん。もうリズム。リズム。っていうならもう足音とか分かるし、もういつ来るのかとか分かる。音がなくても。ほう。セイキンさんの顔に似てる。はあ、確かに。これ口が開いてるのが可愛いね。うん、あれ乾燥してるらしいだろうね。ドーナツの口から覗く婦人。うん、カボカ。これも大物だね。起き上がれなくなっちゃうんだ。あ、あの頭の突起で。そうそう、うまくなんかね。でもクリア、すごい。ドラゴンフルーツ、これもね、一押しだよね。うん、足速いしジャンプ力高いしでいい。この頭のこの突起は、それのおかげでなんか遠心力でいける。おお、遠心力。もともとウィンジャンプ力高いから、それで飛距離も伸びてんの。あ、餃子かわいい、ちっちゃいやっぱ低い分楽。低いと当たりづらい、枝豆夫人に。そう、ほう。で、高いと当たりやすい。あ、チョコチップクッキ ー。あ、せんべいと同じなんだ。おー、どんどんいきます。卵寿司、これも結構見かけたよね。うん、この子はね、あれジャンプ力高いから飛びやすい。そう、なんかひっくり返っちゃうひっくり返ってもいいんだ。震えてる。あー、かわいい。
ココナッツ。これストロー邪魔にならなかった？逆にそれがなんか転がらないようになってた。でも目標からずれにくいって当たり判定。それはあれ、ストローのせいで位置がたまに変わる、横に。ああーそういうことね。うなだれてるじゃん夫人。いやーすごい円盤、空飛ぶ円盤。もう表になったり裏になったりすごいね。あが塗られてる。あ、でもこれは2なんだ、うん、1じゃないんだ。うん、重いものの中だったらやりやすい。おキャンディーケイン、キャンディーケイン、すごい特徴的な形をしてるけど星は3つ。やりやすい、うん、やりやすい。へえ。あんま転がらないし遠心力で飛ぶ。うん、ハート3つ残してクリア。顔が見えない。はい、パンケーキ。あ、これも3つなんだ。ピタッと止まりやすい。うん、おせんべい、平べったいから。おせんべいと比べて。そう。おおー、ちょっとバグチックなラッキー。うん、パンやったこれはもう見る頭がこの頭が長いのがいい。そうなの？頭が長いのなかったら多分ちょっと難しくなってる。頭長いからね、あれ回転するのが2回か1回に絞ってくれてる。出ましたよ、大御所スイカ。あこれだもうこれは私ももう見なくても分かるわ、激ムズなのは。うん、でもメロンの方が転がりやすかったから。おお、むずい。すごい、スイカでクリアした人いるかな。分からん。こしあん口団子、これも三色団子と一緒だよね。うん、同じね。操作が楽、止まりやすいって書いてる。すごいすごい、髪型がアボカド。うん、止まりやすいけど、うん、ジャンプ飛ばないけど別にちょっとやりやすかった。うん、てかもうここまで来たらもうなんかね、うん、もう重いものやった後はもう簡単でやったような豆を。当たり判定が難しいんだ。なんかちょっとおかしい気がするの。うーん、苦戦したよ。そうなんだね。あ、でもクリア。なんかここからはなんかね、自分でせんべいと同じ顔だよ。そう、うん、あれ口の大きさが違うだけ。さあ、羊対夫人の戦いです。羊じゃなくて羊。羊、羊じゃなくて羊。ちょいちょい自分がね、ドッペルケンギン、ね、自分が撃つ。ほら、後ろに自分がいるよ。うんすごいね、星3つで余裕を持って自分が2人いるというね。そう、マメコだって、マメコがマメコを聞くわけでしょ。そう、面白いよね。もうコメント困ってきたね、もう星2つが多くてもう可愛いから許すと。マメスケ、あと残り残すは2つ。もう、あ、この子は星3つなんだね。うん、あれ止まりやすいし運びやすい。顔はちょっと違う、かわいい、うん、兄弟でも操作方法に癖があるってことだったんだね。そうそう、面白い。すごいことになる。まさかの額縁に届かないというアクシデント。しかも枝豆を運びながら転がれるし、しかもなんか額縁倒した後になんか面白いことになるし。僕が一番秘密のそばに好きなのはこの人。顔かわいい。さあ42番、枝豆もどき。これは3つなんだ。うん、連続ジャンプできる。なんか転がってる途中でも連打、ジャンプ連打してできる。42番、最後は枝豆もどきでした。はい。みんなどんな食べ物で攻略したかな？コメントで教えてね。頑張ったので、グッドボタン、チャンネル登録、お願いします。